どうも、めっちゃめっちゃメッセです。はい、ということで今日もやっていくんですけどね、今日はね、ネオ選手についてね、ちょっとね、話していこうかなということでね、ネオ選手がね、ほんまにね、もう引退を考えた方がいいんちゃうんかとかね、もうね、プロじゃね、全くね、通用しなかったとかね、まあ、それね、いろんなね、意見がありますし、僕なりのね、なんでそんなにね、通用しなかったのかとね、まあ、それね、いろんなね、話をね、皆さんの意見もね、ネオ選手についてのね、意見をね、ちょっとね、話していけたらなということで、皆さんもぜひね、コメントお願いしますということでね、やっていくんですけどね。まずね、ネオ選手っていうのはね、もともとね、大阪桐蔭のね、もう、100回大会のね、超最強世代の、もうその中のね、ほんまね、眉村みたいなね、立ち位置でした。もう勉強もできて、眉村勉強できるかどうかわかんないですけどね。ほんまに、バッティングもほんまエグくて、ほんでピッチャーとしてもね、一流で、ほんでね、ドラフト1位でね、競合されてね、ほんでね、プロに入ったんですけど、プロでね、なかなかね、野手としてはね、結果出ずね、そっからね、ピッチャーにね、変えられて、ほんで今ね、そのピッチャーがね、なかなかね、いいんちゃうんかってなってたんですけどね、ちょっとね、長い目で見ると、結局、これは防御率が今 3.45 かな。で、これ防御率ってね、大体ね、まあ、わかんない人に言いますと、僕もね、防御率なんぼって言われたらね、あんまよくわかんないんですけど、ピッチャーのね、やつに聞いたらね、大体ね、どういうことかっていうと、1試合に大体何点取られるかみたいなもんなんですって。だから、防御率1点なんぼのやつはね、大体1試合に1点みたいな。でね、このネオ選手なんですけど、まあ、これ2軍で掘って、1試合に大体ね、3点取られてるっていうね。まあだからね、これがいいか悪いかと言ったらね、僕はね、あんまわかんないんですけど、よくね、調べてみたらね、あんまりね、これは良くないと。この最近のネオ選手のピッチングがほんまにやばいっていうことでね、もうみんなね、ちょっとこう心配してるということでね、僕もね、調べてみたんですけど、この、ピッチャーとしては、正直な話ね、全然ね、やっぱりね、僕が思うには、そんなね、プロで、のほんまに一軍でね、掘るレベルかって言われたらね、僕はね、そんなことはないと思うんですよね。やっぱね、スライダーもエグいって言いますけど、やっぱこう、まっすぐ153の、もともとね、ヤシ上がりのピッチャーで、ほんで結構ね、こんだけね、二軍で打たれてるってことはね、やっぱ一軍ではね、なかなかね、抑えれないじゃないですか。ほんでね、このプロのね、レベルってね、めちゃくちゃね、高いんですよ。まずね、ピッチャーで。だからね、この、ちょっとね、1、2年ね、野手をやってからね、さあ、プロでね、いきなりね、バチバチね、ちょっとまあね、初見ですからね、抑えられてもね、ずっとね、見られていくと、やっぱね、こう、プロ野球ってもそうですから、もう毎回ね、なんていうんですかね、初対面、初めてね、初見のピッチャーっていうんですか、高校野球って意外とね、初見の相手が多いんですけど、このね、プロ野球っていうのはね、結構ね、バッター陣もね、このピッチャー得意、このバッター、このピッチャー苦手とか、このバッター得意、このバッター、得意とかがあるんですよ。それはね、何回もね、試合してね、同じね、ピッチャー、同じバッターと対戦するから、やっぱりね、このね、初見でね、やっぱこのネオ選手はね、打たれなかったかもしれないんですけど、もうね、だんだんね、目がね、慣れてきたね、この2軍相手でも、やっぱね、なかなかね、抑えれないっていうね、状況になってるのでね、僕はね、ピッチャーはね、正直もう、ほんまに、これはやめとった方がいいのかなと。ほんまだって、プロ野球のレベル見てください。高校野球でもいいですわ。高校野球でも150超えるピッチャーなんか何人おんねんっていうことじゃないですか。ほんで、この大学野球なんかね、大学ジャパン見ましたか？もうほとんど150キロじゃないですか。で、このね、ネオ選手がね、150掘れるって言っても、やっぱり、その、貴重性があんまりないじゃないですか。だからね、こういうのを思うと、やっぱこうね、ネオ選手がね、やっぱね、芯もね、そんなにね、めちゃくちゃね、ピッチャー体型でもね、ないですし、そんなピッチャー体型じゃない中でね、あんだけね、速い球を掘れるのはすごいんですけど、なんかね、そうなってくると僕はね、この僕たちのね、世代ですからね、ネオ選手ね、もっとね、活躍してほしいんで、僕はね、もっとね、野手をやってほしいですよね。だからね、そう思うとね、やっぱほんまにね、中日にね、てかまあ、立浪監督にね、ほんまにね、潰されたな、と、ね、もうほんまに、まあ、ネオ選手はね、まあ、頭いいんでね、結局別にね、このね、プロが終わったとしても、結局ね、どっかね、頭いいところにね、就職できるんでね、そういうね、人生的なね、心配とかね、そういうのはね、もう誰が心配してんねんって感じになりますし、ネオ選手は頭いいですからね、そういうのはね、全然大丈夫だと思うんですけど、このプロ野球のあれで言うと、僕はね、非常にもう先も短いんちゃうんかな、とか、
なんていうんですかね、もうピッチャーをやめとった方がいいんちゃうんかなって僕は思います。このピッチャーでねやってもね、正直ピッチャーの人のね伸びしろってほんまにねないんですよ。これ野球やってたらわかると思うんですけど、そのもう完成されたピッチャーがそっからね伸びてくることっていうのがね全然もうないじゃないですか。だから伸びしろがある伸びしろがないみたいな感じで、プロを入る人とかがね、プロのスカウトとかがなんか見るじゃないですか。この体が細かったりね、なんかこうまだ伸びしろがあるピッチャーはねこう育てるけどみたいな、伸びしろがねないピッチャーはね、いくらねいい球掘ってても、ドラフトがねちょっとね下位になったりみたいなのがね、まあほんまにそういう世界じゃないですか。山田選手とかね、去年の大峰山田選手がもう完成されてるからね、ドラフト下位やったりなんかね、そういうね話がいっぱいある中でね、根尾選手ってねやっぱもうピッチャーとしては正直もうこれ以上の伸びしろはねないと思います。もうだって見とってもその球速が上がってるわけじゃないですし、やっぱこんだけ打たれてますし、でそのモチベーション的にもね、ずっとねショート一本でやりたいとかね、いうねコメントがあったのにね、やっぱそこでね急にねピッチャーに変えられて、でピッチャーでねなかなかねこう結果もね出ずみたいなね感じなんで、非常にねメンタル的にもねしんどいと思いますし、僕はねもうこうなったら一層ね、外野手で勝負してほしいなって思います。ネオ選手をね、そのノックとか見とってもやっぱりね、肩なんですよね。なんかね、ネオ選手ってね、ショートのね、イメージがね、めちゃくちゃね、強いんですけど、ね、ショートのね、守備はね、僕はね、あんまりネオ選手のショートの守備ってあんまり好きじゃなくて、好きじゃないというかね、あんまりめちゃくちゃ上手いとは思わないんですよ。肩がね、強いんでね、まあ別にね、それなりにね、こう、まあ見栄えよくね、見えてるんですけど、ほんまにこう、なんでしょう。内野をずっとやってきた人とか、ほんまになんて言えばやろ、内野の守備が好きな人なやったらわかると思うんですけど、そのね、ネオ選手って、ショートは別に上手くないんですよね。その、ポテンシャルがあるから、ショートをできるっていうだけで、そのショートが、ポジションをこなせてる、なんですかね、うまいかとかね、参考になる守備をしてるかって言われたらね、そうじゃないんですよね。だからね、内野手としては正直な話ね、もう、プロでやっていけるのは無理やと思うんですよ。ほんまに。ね、野手見てください。中日の野手とかでもね、今、田中選手であったりね、リューク選手とか、もういろんなね、いっぱい、まあ、浜選手もおりますし、もうね、一軍のほんまのバチバチのね、主力選手とかもね、いっぱいいるじゃないですか。で、その中で、やっぱね、内野で出るってなっていくのは、やっぱね、僕は難しいと思うんですよ。だからね、もう、僕はほんまにね、このネオ選手ね、もうラスト外野手で勝負して、ほんまに無理やったらもう引退してもね、僕はいいのかなと。引退かそれかね、他の球団にね、行くかね、しないと、ほんまになんかこう、メンタル的なもんがね、ちょっと心配ですよね。やっぱね、ずっとこう、エリートでね、来た選手ですから、やっぱこう、急にね、通用しないってね、なってね、いろんなところね、変えられて、ほんでもうなかなかね試合にも出れないってなった時にやっぱこうもうすごいねどういう性格かわかんないんですけど非常に病むと思うんですよね。だから、ね、そういうこともね僕はね結構ね心配ですし、やっぱこう僕たちの世代の本当にスターですから、なんかこう活躍してほしいなと。ほんでその活躍できる場所ってどこやねんってやってくるとね、もうやっぱね外野手しかないかなと。やっぱそのバッティングとかもね、やっぱりねそのプロの世界ってやっぱ改めてね厳しいなって思うのが、やっぱ僕たち世代で言ったらもうスーパースターのネオ選手ですら、やっぱりこう、ね、思ったより活躍できない。で、なんかこう、なんて言うんかな、その、ほんまに、じゃあ岡林選手って今出てるじゃないですか、小諸高校の。あれなんかもともとピッチャーですし、ほんで選手がね、急にバッティング良くなったり、なんかほんまにだから、僕たちとか、なんかその未来ってほんまに、なんていうんですかね、誰が予想できてんってことじゃないですか。2018年の時点でね、ネオ選手がこんなになるとかね。で、2019年のね、岡林選手ってね、もう、僕もね、あんまりね、わかんないぐらい、の選手やったんですよ、岡林選手。ちょっと話ずれますけどね。そんなね、選手が、今はね、あんなね、えぐい選手になって、ほんでね、あんな良かったね、ネオ選手がね、今はね、もうその、二軍のピッチャーですら、もうね、通用しないって、もう守るところないっていうね、状況になってるんで、
僕はラスト1回ね、ほんまに外野で勝負するしかないんちゃうんかなって僕は思いますね。ほんまに、うん、もうやっぱりポテンシャルで言ってもやっぱりね、根尾選手って言ったらね、やっぱ肩とバッティングですから、やっぱそのピッチャーでね、150何キロ掘れるけど外野のほんま新庄選手みたいなね、新庄監督みたいなの現役の時みたいなね、いい選手になってほしいなと。それかもうほんまにね、この球団からね出してあげるのがね、せめてものね、あの京田選手みたいな感じにね、もうあの中日からね出ないとね、やっぱりこのスターがね潰れてしまうので、僕はほんまに、うん、根尾選手ほんまに言いたくないんですけど、ちょっとね、あの当時から比べるとほんまにちょっともう終わってしまったなっていうかね、悲惨やなって思います。まあプロやからね、まあいろいろねメディアとかに、ね、言われるのはね、まあしゃあないとしても、なんかここからね、うん、こうなんて言えばいいかな、こうもう一回上がってきてほしいですよね。でもねこれをね言いたいのは、あの根尾選手ってね、あのめちゃくちゃね実力ありますし、まあ、これでね、結局、野手でね、外野手でもね、まだね、結果出ないってなってもね、クビになることはね、ない選手なんで、これだけ、多分ね、どっかでね、言ってたらね、ちょっと修正しますわ。根尾選手っていうのは、絶対にクビにならない選手なんで、だからそのね、球団側もね、試合には出さないけど、クビにはせえへんっていう状況でね、ずっと持っとくと思うんで、それやったらもうね、球団側出してあげて、他のチームでね、活躍してほしいと思います。はい、ということでね、皆さんの意見は、根尾選手のね、最近の、どんなやねんとかね、ここがいいやろうとかね、こうしたれとかね、あったらね、ぜひコメント欄に。それじゃあ、お疲れ。